はイベントが2つあります。ね。で、全部ひっくるめて、くしゃみです。あ、待って、5歳になって初めてのくしゃみをオンにした。クシュン。消せなかった。待って、クシュン。いやしまった。テレビではね、放送事故ですけど。クシュン、これなぜ